こんにちは、横浜の英子です。今日は出かけるとこもなく買い物に一回行っただけなんですね。それでほとんど家でいろいろしてたので、メイク直し、朝9時頃メイクをして、今夕方の7時なんですけれども、50代のメイク直しをしていきたいと思います。よろしかったら最後までご覧ください。もうリップクリ、口紅も完全に取れてしまって、あとチークの方も汚くというか、なんかほとんど取れてしまって、目の下のこのたるみの部分を隠すコンシーラーももう結構取れちゃったんですね。ですのでこれから直していきます。よろしくお願いします。今日は自宅にほとんどいたので、髪型もなんかバサバサしてて汚くって申し訳ございません。まずはこちら、カバーマークさんのモイスチャーベール LX を必ずつけるんですけれども、ごめんなさい、先にイヴ・サンローランのラディアントタッチのこちらが2番なんですね。ですのでこの目のたるんでるところがだいぶ目立って疲れた目をしているので、こちらを少し塗っていきますね。手で叩き込んでいきます。叩き込みましたら、こちらにシミが、こことここに私大きいシミがあるんですね。でこちらの方はまた同じイヴ・サンローランのラディアントタッチの、こちらは05番、ラディアントタッチの 3.5 番ですね。ちょっと濃いめの色を塗っていきます。ちょうどここですね。こういう風に塗りまして、一回簡単にティッシュオフします。それから、すいません、先ほどのカバーマークのモイスチャーベール XL を付属のスポンジでこう軽くポンポンと叩くぐらいで塗っていきますね。ここも軽く叩く感じです。はい、こういう風に塗りまして、次は、チークを入れていきますね。前回の動画で紹介させていただいたコスメデコルテの春の新作チークのこちらの
ピンクを入れていきますね。付属のブラシで入れていきます。はい、こういう風に入れまして、次はボビーブラウンのハイライティングパウダーのピンクグローを、前コメントいただきましてありがとうございます、ちょっと筆を変えてみました。こちらの小さいタイプのブラシでこういう風に取って入れていきますね。はい、こういう風に入れまして、次はカバーマークの、口紅の番号はこちらの05番のローズですね。こちらを塗っていきますね。その前に薬用のリップを塗っていきます。はい、こういう風に塗りまして、最後キャンメイクさんのグロスを上に塗っていきますね。はい、こんな感じで仕上がったんですけれども、やはり私が一番メイク直しでこの中で役立ってるものはカバーマークのモイスチャーベールLX なんですね。こちら固形の普通のパウダーなんですけれども、すごく薄くつけるだけで結構カバー力がある割には、こう特に目の下ですね、目の下がすごく潤うんですね。ですので時々コンシーラーをつけなくってもこのファンデーションを叩き込むだけでもかなり違う時があるなってよく思ってるんですね。はい、今日はこんな感じで50代メイク直しをさせていただきました。はい、最後までご覧いただきまして本当にありがとうございます。よろしければチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。えいこでした。ありがとうございます。